です。今回はですね、ビンナガマグロっていう食材ですね。はい、というわけで皆さん、最近海外で流行ってるやばい日本料理を皆さんご存知でしょうか？その名も、寿司ピッツァです。寿司のピザなんやねんそれって思うんですけども、まあ簡単に説明すると、海苔の天ぷらにシャリを乗せて、その上にサーモン、キハダマグロ、そしてアボカド、枝豆、ケチャップとかなんかもう適当もうなんかいろんなものを乗っけるんですよ。これがうまいんか、ちょっと確かめていこうと思います。ということで今日はですね、寿司ピッツァをね、作って食べていこうかなと思い、このビンナガマグロを購入してきました。はい。で、ここで一つ視聴者の人は感知する情報。俺としてはなんか残念な情報なんですけども、このビンナガマグロ、今日のね、値段、普通に高かったんで、普通だったら内臓とエラが抜かれた状態で、その値段なんですよ。内臓分無駄に払わなきゃいけない。プラス、船の上で内臓とエラ取ってなかったら、マグロって結構状態が悪くなりやすいんですよね。まあただ、なかなか出回らないビンナガのですね、お腹の中が見れるチャンスですから。よかったな、みんな！というわけで早速、観察していきましょう！はい、こちらが全体像となっております。結構でかいですね。25キロか28キロぐらいあるんじゃないでしょうか。まあちょっとこんな感じで目が白濁してたりとか、鱗がね、剥がれてたりとか。まあ場所によってはですね、これなかなか見ないよ、これ。皮が剥げてる場所があったりとか。普段こんなことないんだけどな。こことかもさ、なんかもう、いろんなところにぶつけまくったみたいな傷があって、新人漁師が取ったのかな。まあいいや。マグロはですね、こうやってでっかい口をしておりまして、歯はですね、ほんと気持ち程度、まあ引っかかりが若干あるみたいな感じの程度の歯しかありません。まあこれはですね、生きたままの魚を食べるんで、口の中から魚が逃げ出さないように、こういう構造をしてるんですね。そして、ビンナガマグロなのか、ビンチョウマグロなのかっていう話がありますが、まあ正直どっちでもいいです。ビンナガでもビンチョウでもどっちでも呼びたいように呼んでくださいって感じなんですけども、ビンってなんやねんって思ったんですけど、江戸時代の日本人の髪型って結構ロン毛で伸ばしてて、前髪をこうやって後ろにして、で、ここの部分とここの部分をこうやって合わせて、お相撲さんみたいな髪の結い方をしてたみたいで、で、ここのこうやってなってる部分、髪の束が胸びれに似てるって当時の人は思ったらしくて、ということでビンナガマグロという名前になったそうです。全然似てへんよな。で、解体する前に本日お知らせなんですけども、マグロジャッキがずっと売り切れになっておりましたが、本日より販売再開でございます。で、今回ね、長い間待たせてしまいましたから、割引メイドさせていただきます。で、一つ目がですね、全額キャッシュバックキャンペーンでございます。7777円以上購入された方の中から10名様限定でですね、全額キャッシュバックさせていただきます。5月6日の19時までこのイベントは続くんですけども、5月6日の19時からですね、当選者発表 YouTube ライブを行います。ぜひね、見に来ていただけたらなと思います。そして2つ目ですね、マグロジャーキー9000円に割引させていただきます。さらにですね、送料500円も割引させていただきます。海外の人は一律で 10% オフでよろしくお願いします。はい、というわけで、まずはお腹を開いていきましょうか。これパンパンだけどなんか入ってんのかね。結構ね、こういう内臓を船の上で捨てた状態で入ってくる魚は、内臓好きで売ってくださいとか結構言ったりすることあるんですけど、漁師の方々って、各々がですね、武将でございますから。はい。非常に高いプライドがありますからね。ちょっとこれ、内臓見たいんですけど、重くて上がらないんで、エラ落として、頭も一緒に、ついでに落としちゃいましょうか。じゃあエラをね、外していきましょうと。ここがね、繋がってますんで、こう切って、もうちょいの膜が、この辺繋がってるね。さて、反対側じゃあ。ここのエラも外して、これね、驚くべきことが、漁師はこれ船の上でもうなんか、1分ぐらいで終わらせますからね。そしたら、俺の知識が正しければ、スルッと、内臓が抜けるはず。はい、というわけで取り出せました。意外とでも心臓とかちっちゃいんですね。で、これね、心臓ね、美味しいんですよ。だから鮮度が良くないとね、まずいらしいんで、ちょっと鮮度悪そうなんですけど、本当にまずいのかどうか、ちょっと試します。で、ちょっと血回ってるな、これ。水で流してから食べよう。はい、では、レバー4つ。レバーじゃない、心臓4つ。ごま油。そして塩。さて、1品目、
完成。これも寿司ピザに乗せたいところですが、さばき終わってる頃には臭くなって食べれなくなってるでしょうから、食べちゃいます。やっぱ、うんまっ。めちゃめちゃうまいやんけ。旨味のもうクオリティが違う。まあでも牛のレバーに近い味だね。さて、頭を落としていきましょう。普通の魚だったらね、胸びれのここから普通に包丁入れるんですけど、このマグロという魚はですね、ここが硬いんですよ。硬い鱗みたいに覆われてるんで、ここからいきます。でここにね、腹びれあるんで、この腹びれをこうやって切らないといけない。で、なるべく身を取れるように、こうやって包丁を下ろすんじゃなくて、こうやってこっちに向かって包丁を下ろしていきます。そしたらですね、ここに背骨が入ってるんで、まともにこの背骨を切ろうとするとね、包丁がね、ダメになってしまうんで、このね、背骨と背骨の間、この白いところですね、この関節に包丁を入れますと、多少力はいりますが、こうやって裁断することができます。ひっくり返そう。よいしょ。はい、そしたら反対側も同様ですね。ちょっとさっきあんまお見せできなかったんですけども、ここにね、腹びれがついてますから、腹びれをこうやって落として、で、ここまで入れたら、あとは、さっきと同じように包丁を入れていくだけですね。で、よいしょと。はい、これで頭が落とし終わりました。はい、ここまで来ましたらですね、今度はですね、マグロのここ、背中の部分がですね、非常に硬くて包丁が入っていきませんので、この辺からスーッと包丁を入れていきます。なんでここがこんな硬いのかって言いますと、やっぱりすごいスピードでね、こいつら泳いでるんで、このね、水の圧をね、もろに受ける部分はね、非常に硬くなってるんですよね。よいしょ。したら外れるはずですね。よいしょ。ごめん、フレームアウトしたみんな。そしたらこうやって外れていきます。はい、外れなかった。ありません。はい、そうしたらですね、今度尻尾、ここら辺一旦切れ目入れまして、で背骨が確認できるところ、背骨に沿ってこうやって、マグロはね、もうほんとさばく難易度 S なんですよね。マジで難しい。何回さばいても慣れない。でも血合い骨をね、切ってます。はい、それで半身落とし終わりましたんで、ちょっと下手くそでね、申し訳ないですけども、こんな感じですね。はい、そしたら反対側ですね。反対側はやりやすいんですけどね。まずヒレを取ります。はい、そしたらこの骨の下から包丁を入れていきます。で、反対側も同様ですね。この骨の下から包丁を入れていくと。血合い骨が出てくるんで、これを叩いて OK。 そしたらどんどんサクにしていきましょう。この血合いの部分はですね、刺身として食べるにはちょっとね、血生臭すぎますので、ここを取っていきます。で、これも別に煮付けとかにすると普通にね、めちゃめちゃ美味しいです。で、こっちも同じく血合いの部分ですね、取っていきます。で、これ半分にまた切って使いやすいようにしましょう。はい、それでは先ほどの半身をですね、こちらも血合いを取っていきます。めちゃめちゃいい色合いしてますね。そう、ビンナガはね、ちょっとね、キハダと比べてピンクっぽい身をしてるんですよね。
はい、では柵取りをしていきます。ある程度研いでる包丁であればこうやって、包丁の重みだけで結構切れますね。皮はちょっと硬いんで切れないですけども、これでですね皮をですね引いていきます。こうすることで、よく見るマグロのね形になるんですけども、で最後血合いが入っておりますんで、血合いをこうやって取り除いていきまして、でこっち側の筋とかをちょっと落としまして、ほんでビンナガマグロを寿司屋さんでこの状態で置いてるところはあんま見たことないですけども、マグロっぽい状態になりますよね。であとは柵取りをこうやってしていく。こうですね。でこっからですねこうやって切りつけますと、こういう形で刺身になります。でピザに乗っけるのってなんか海外って結構ねブロックでねやられてるイメージがあるんですよ。でこのブロックをいろいろ生成していきまして、今日サーモンをね持ってきてますんで、サーモンと一緒に寿司ピザをデコるっていうかどんどん作っていこうと思います。ちょっとこれせっかくなんで刺身味見してみましょうか。ビンチョウマグロ日本では結構安いイメージがありますけども、しっかり美味しいですからね。ということでね、ピザ前に刺身いっときましょう。俺ははっきり言うよ、殻抜きしてないしすごい暴れた後あるから身が焼けてますね。芸能上ぐらいの味ですね。さて早速寿司ピザを作っていきましょう。結構いろいろ見てみたんですけども、まだ寿司ピザとはこういうもんやっていうのが完成してないみたいなんで、俺なりに寿司ピザを作っていこうかなと思います。ということでまずは酢飯を作っていきましょう。用意するのは寿司酢、そして寿司桶しゃもじですね。ご飯はもうこだわりない。佐藤のご飯。佐藤のご飯じゃないけど、ドゥーン、母親の分もあるからね。はい、それでは寿司酢をかけていきましょう。ちょっとずつですね。ちなみにこうやって寿司酢を使うときはですね、米をね固めに炊いた方がいいです。普通に炊いた米で寿司酢使っちゃいますと結構ねべちゃべちゃになっちゃうんですよね。しっかりこうやって伸ばして水分をなるべく飛ばすことでマシな酢飯になります。でこの酢飯はですね余熱を取りながら水分を飛ばしていきたいんで置いておきましょう。ではですね、ピザの生地作りでございます。でかいな、こんぐらいにしよう。寿司ピザはこんな感じで、まずですね海苔をねピザの形に整えるんですよ。で次にですねこれ天ぷら粉をつけて揚げていきます。で日本で天ぷら作るって言ったらこんぐらいシャバシャバな感じで作る人が多いんですけど、寿司ピザ見てたら結構ねホットケーキ作るぐらいの感じの粘土でやってたんで、ちょっと粘土高めます。着火セット、そして油でこの海苔をですねここにくぐらせます。結構ねしっかりがっつりつけた方がいいと思うんだよね俺は。おー、やばいやばい、お寿司ピザむずいぞ。ちょっと待って、寿司ピザ失敗したんだけど、もう一回やる。こうするんだ。はい、そしたらできましたね。これ上がってるかな。いい感じですね。はい、ってなわけで3つほど寿司ピザの生地を作成しました。でここの耳の部分をね作っていきます。簡単に言えば鉄火巻きをね作っていくんですけども、でこのビンナガをですね細長く切りまして、3つもあればいいんじゃないかな。ではこれ海苔を半分にしまして、こちら先ほど用意した酢飯を使用していきます。チャンネルでこの巻き物作るの俺初めてかもしれない。よし、鉄火巻きを作っていこう。でここで合わせまして、ギュッと。ダメだ、下手くそだ。ちょっと下手くそですが許して。でここのサイズに合わせてドンと切ると。そうしますとピザの原型ができてきましたよ。さてそれではここに酢飯を乗せていきます。ここに酢飯を乗せることでようやく寿司ピザの生地が完成しますね。
なんか作ってて思ったんだけど、なんか普通に美味しいと思う。よーし。さて本日はいろいろと食材を準備していました。サーモン、そしてビンナガマグロ、アボカド、そしてこれたくあんですね。海外の人ちょっとたくあんわかんないかもしれないんでちょっと説明すると、大根の漬物ですね。はい。で、これ錦糸卵。こちらがね、桜でんぶって言います。はい、そしたらやっと寿司ピザが食える。魚さばくところから始まるともう大変すぎだろ。意外と乗らない。そして桜でんぶ。桜の季節ですからピンクにしてあげましょう。ちょっとふざけちゃう？もう一個はサーモンとこれもモリモリにして、アボカドもモリモリ、そして錦糸卵もモリモリや。そしてチーズやチーズももうモリモリや。もうこれや。でマヨネーズもぶっかけていきましょう。はい、そうしましたら熱した備長炭で炙っていきます。うわー、うまそう。これ絶対うまいやろこれ。いいねー、最高や。はい、というわけで完成や。はい、というわけで完成しました。寿司ピザでございます。こんな感じでアボカドだったりとか枝豆とか、サーモンとかマグロとかを結構利用して海外の皆さんね寿司ピザ作られてるんですけど、なんかこれを白い何かにディップしてで美味しそうに食べてるんですよ。その白い何かがマジで何かわかんないんですよ。 What is white sauce name? If anyone knows, let me know in the comments。で、私は寿司っていうよりは天ぷらだと思ってますんで、天つゆで食べます。よっしゃー、食べてみよう。どんな味やろ。あ、美味しいわ。アボカドと天つゆとあとサーモン、めちゃめちゃ合いますね。うん。普通に美味しい。で、たくあんがあるからシャキシャキした食感もあってすごい美味しいわ。正直なところ天ぷらはいらんかなって俺はちょっと思いましたね。俺があんまり油ぎっしゅなのが好きじゃないだけなんだけど、すごい油ぎっしゅになってるから。じゃあこっちもね食べましょう。贅沢チーズ寿司ピザ。チーズの味だけだと薄いわ。天つゆかけよう。もう美味しいけど、何が何やらもう全くわかんないですね。はい。口の中にいろんなものが入りすぎて。ディップしてる白いソース何か皆さんほんと教えてください。また YouTube ショートでやりますわ。はい、というわけでごちそうさまでした。今回ですね、寿司ピザ食べてみましたけども、なんか、すごい思ったのが、もう食文化の差やなーってすごい思いましたね。多分ね、日本は米の文化だからさ、あんまり揚げ物って感じじゃないんだけど、小麦の文化のところって結構唐揚げにするやん。唐揚げにすることが多くて、パンとかチーズとか使ってもすごい味が濃いっていうのかな。海外の人はね、多分ね、この海苔に巻かれてる刺身だけじゃね、もう物足りないんだろうなって思いましたね。日本人の人は、ちょっとこれは重いねってなっちゃうような味でしたね。はい。お子さんいる家庭とかでね、手巻き寿司パーティーが結構定番だったりするけど、寿司ピザパーティーとかするのも子供大喜びなんじゃない？ちなみになんですけど、一つ驚いたことがありまして、こんだけ味が濃い料理に、正直クオリティが全然なビンナガマグロを混ぜたんですけども、ビンナガマグロの美味しくないところを打ち消してくれて、もう最終的に美味しいに収束したんですよ。まさかのさ、寿司ピザがビンナガマグロの味を救うとはね。はい。というわけで最後までご視聴いただきありがとうございました。それでは。腹減ったな。そういえばやばい漁師にもらったやつ美味しいのかな。なんだこの食べ応えは。硬さが常軌を逸している。噛めば噛むほど溢れ出す旨味という名の爆弾が口の中で爆発して止まらねえ。しかもこれで太らないだって。ダイエット中の私でも食べれるの最高すぎる。美味しい。